皆さんどうも、T 島です。では今回はですね、単発実況といたしまして、ソルト&サンクチュアリ、こちらの方をやっていきたいと思います。で、今回やっていくことに関してですね、何をやっていくかというとですね、この錬金術師が持っている編成ですね、これに必要なアイテム、この琥珀の像、これの、入手ですかね、手に入れるための、ワイがいつもやってる手に入れ方ですかね、それをちょっとやっていこうかなと思います。で、まずはじめにですね、それをやるにあたって、必要なことが、一つあります。それは、ここの今、嵐の城のサンクチュアリ、拠点ですね、に、まずは来ることですね。で、あとはもう任意なんですけど、そこの拠点ですかね、来た時に、できればこの案内人と、あと錬金術師と、あと商人ですかね、この3名で、あともう1人できれば武器屋ですかねがいれば、一番いいかなと思います。で、この案内人はいる場所に移動ができるんですよね。で、今この嵐の城っていうところにいるんですけど、これその琥珀の像ですかね、集めた時にこの機関の角笛ですかね、これを吹いた時にこの案内人がいる場所に戻ってこれるので、そのために一応今この嵐の城の方に案内人を呼んでます。で、次にこの錬金術師、これはもう編成ですね、武器を強化するのに必要ですね。強化というか、ユニーク武器ですかね、このボスが落とすアイテムとこの琥珀の像を使って、今持っている武器をまたさらにパワーアップさせるために、必要な人物ですね。で、あとこっちの商人、こっちの方はですね、この鈴ですね、機関の鈴、これを買うために必要なのと、あとはこの兵士の歌っていうんですかね、これが後々、多分最初のうちはこの2つしか買えないんですけど、スキルを伸ばしていくか、多分レベルを上げていくかなんかしたら多分出てくるので、これも強化に必要なので一応商人も呼んでます。で、一番あともう一人、武器屋がいればね、武器屋が強化してくれるので、それが一番いれば安全っていうか安心かなっていうような感じですかね。ではではちょっとやっていきましょうかね。で、通常でしたらね、こっち嵐の城のこのサンクチュアリですね、拠点から左に出て、ずっと敵を倒しながら、ソルト集めながら進んでいくっていうルートもあるんですけど、今回、ワイがやるのはですね、もう本当にも琥珀の像のみを手に入れるための生き方ですね。で、まず右に出ていただいて、で、ここで一応2ルートあります。で、まずは下のルートからやっていきたいと思います。で、下のルートはここから落ちていただいて、この途中の足場ですね、そこに乗っかって、で、そのまままた下に落ちると、この魔法使い、こいつが琥珀の像ですかねを落としてくれるんですよね。で、こいつが宮廷の魔術師、これが琥珀の像を落とします。で、もちろんここから左に入って、戻っていってもいいんですけど、こっちの左に行くとアンバースカルという、この炎をまとった頭蓋骨とアーマーガーディアンが待ち受けているので、もし戦って倒せないようであれば、この機関の角笛、これはもう案内人が100ゴールドぐらいで売ってくれるので、これを吹いて、さっきの嵐の城の方に戻る、これがまず一つ目のルートですね。で、ここで一回セーブすると敵って生き返るんですよね。それなので、また何回でも挑戦できると。で、もう一つのルートがですね、ここから上に上がるルートですね。で、敵が3体ぐらいいるので、こいつらを倒して、で、そのままもう上に上がっていくだけです。するとこの一番上に1体だけいるので、こいつを倒すと、この2ルートですね。で、こっちはもうそのまままた下に降りて、
で、また西部市に戻ってから行くという。まあ一応今自分がその琥珀の像を集めるにあたって、まあやってるのがこの2つのルートですね。で、ここなかなかちょっと登りにくいんですよね。で、もし下ルートですかね、足場とかつかめずに落ちてしまった場合、こういうふうに死んでしまうんですよね。そしたらソルト、今まで持ってたソルト26,633失いましたってなるんですけど、それをまあ、持ってる具現化した敵ですかね、っていうのがその階段のところではなくて、この出た先にすぐここにいるので、すぐもう回収ができます。なので、下まで行って、まあ、敵にやられない限りは、さっきみたいに足場ですかね、に着地できずに死んでしまった場合は、ここですぐ回収できるので、まあ、そこまで、まあ、難しくはないかなと。で、ただやっぱり敵ですかね、アーマーガーディアンとか結構強いので、まあ、全然倒せるのであれば、そのまま、まあ、ソルトも稼ぎながら戻ることもできますけど、まあ、自分の場合は今回はもう琥珀の像だけを手に入れるために、まあ、ずっとやってたのが、もうこの上下ですかね、の移動ですね。で、一番最初に上のルートに進んでもらって、今敵倒したんですけど、そのまま下に降りて、で、次はそのまま下ルートに行って、まあ、2体倒すっていうのが、まあ、自分の中で一番集めるのに簡単かなと。で、あとはもう手に入れたら、もうアイテムですね、この角笛で買えるのもいいですし、まあ、お金があればね、この帰還の鈴、これ使って、もうそのまま最後に訪れたサンクチュアリなので、その嵐の城ですね、そっちの方に買えるのも、まあ、ありかなと。ただこっち、この鈴の方ですかね、結構値段するんですよね。500かな、500なので、まあ、案内人がいるのであれば、もう鈴ではなくてこっちの角笛ですね、こっちの方がまあ、まだ100ゴールドなんで、まあ、100ゴールド、まあ、100なので100円ぐらいなんで、こっちの方がいいかなと。で、一応武器ですかね、今大剣装備してるんですけど、これもクレイモアを編成して、ノームの大剣にしてるんですけど、このクレイモアですかね、を編成したこのノームの大剣、結構使えるんですよね。それなので攻撃力も、今いくつぐらいかな、93.5。まあ、レベルも上がって筋力とかですかね、技量を上げてるので、まあ、それだけ、まあ、あるっていうのもあるんですけど、これをちょっと片手剣っていうか、片手で持つのと両手で持つのですかね、これにもちょっとした差があって、これを今一応片手で持ってるんですけど、攻撃するとこの横振りですかね、結構縦にあんまりいかないんですよね、範囲が、攻撃範囲があんまり縦にいかなくて、縦にすると、縦じゃなくて両手持ちにすると、この縦切りになるんですよね。それなので、まあ片手で持つよりは、まあ両手で持っていった方が、まあ、結構今のやり方ですかね、上ルート下ルートやるのに、まあやりやすいかなと。それなんで、自分はもういつもこれを繰り返して、でも琥珀の像ですかね、結構な低確率なんですよね、琥珀の像が出るのが。それを一応今集めるためにやってるんですよね。で、一応アミュレットの方も、この血色花のアミュレット、これ攻撃力が上昇するっていうアミュレットなんですけど、まあ、それ以外にも、まあ、攻撃速度であったり攻撃範囲が広がったりとかっていうアミュレットがあるんですけど、まあ、攻撃力を上げた方が一番無難かなと思って一応つけてるんですけど、まあ、それ以外にも、まあまあ一撃とかで倒せるのであれば、まあ、この攻撃範囲でもいいかなと。まあ、ただ93ぐらいまで上がるので、やっぱりこっちの方が、まあ、使い勝手がいいかなと。で、あとはドロップ率も、一応精神力を上げてやればドロップ率も上がるんですけど、今のところ今精神力も26まで上げているので、113.3%、まあ、それプラスこの輝くサンゴの指輪、これをつけることによってドロップ率が10%近く上がるので、これをつけて、
まあ、上ルートと下ルートですかね、をもうずっと、もう行ってる感じですね。で、一応この下ですかね、下ルート行って、まあ、そのまま、まあ、右の方ですかね、階段降りていって、まあ、他の敵ですかね、もう1体この右に進んだところにいるんですけど、そっちの方を倒していくのもいいですけど、まあ、まだちょっと力とかですかね、レベルが低くてちょっとそれ難しかったりとか。で、あとはもうこっち戻る時のこのアーマーガーディアンをちょっと倒すのに苦戦するっていうのであれば、まあ、さっき最初に説明したように、この機関の角笛、まあ、もしくはこの鈴ですね。で、嵐の城の方の拠点の方に帰った方がいいかなと。で、一応ですね、その商人、まあ、できれば錬金術師と案内人は欲しいところなんですけど、まあ、商人、どうしても石がないっていう場合、これ実はですね、このアーマーガーディアンが落とすんですよね。それなので、アーマーガーディアンを何回か倒せるぐらいになって、まあ、落としてくれる確率も結構低いとは思うんですけど、粘って頑張れば、まあ、なんとか商人の石を落としてくれるので、そうすれば、鈴ですかね、買ったりとか、で、あとは兵士の歌ですかね、強化に必要なアイテムを落としたりしてくれるので、まあまあ、そこまで、まあ、レベル上げて、まあ、挑戦するのもいいかなと。で、結構、この上と下のルートですかね、やるだけでも、ソルトって案外集まるんですよね。それなんで、無理にもしかしたらやられるかもしれないっていうところを行くよりは、まあまだこっちの方が、まあ自分の中ではまあまだ安全かなと。それなので、まあもうソルトも集めながら行くのであれば、そのさっきみたいに下ルートですかね、ずっともう右の方に進んでいってもらってもいいんですけど、まあそれがまだ厳しいようであれば、まあこっちのルートが、まあ一番安全じゃないかなと。まあ、現に自分も最初のうちはアーマーガーディアンですかね、もう全然倒せれなくて、でもずっとここですかね、上のルートと下のルートをもうずっと行き来して、なんとか一つ手に入れて、このノームの大剣っていうのを作りました。で、確率的にはですね、一応今一つ持ってるんですけど、133体倒して、今2つ手に入れたので、結構まあ低いですね。まあ、それなんで、まあ根気が必要かなと。で、まあもしかしたら、このドロップ率っていうのですかね、精神力を上げてやれば、まあまあ落としやすくなるかもしれませんし、まあ、もしくは他のアイテムですかね、もう結構落としたりとかしてくれるので、その商人の石とかですかね、落としてくれたりとかしてくれるかもしれないですね。で、大体その琥珀の像を手に入れた時に2つぐらいなんかアイテムが手に入るんですよね。琥珀の像と、あとプラスアルファで、まあ、別のものですかね。なので、まあ、琥珀の像単体だけっていうのは今のところはまあまだないですね。それなので、まあそれはもうずっともう上と下ですかね、上下行き来繰り返して、あとはもう、まあ、安全に帰るだけですね。で、まあもし倒せるのであれば、まあ、こっち倒してもいいですし、鈴とか持ってないのであれば、もうひたすらもうこいつらですかね、ちょっと倒しながら行った方が一番無難かなと。で、アンバースカルっていうのは、一回追いかけてくるとですね、ずっと追っかけてくるんですよね。それなので、できるだけも相手にするのであれば、もう1体ずつの方が、まあ、一番安全かなと。で、あとはもうこっち階段登ってもらって、で、こっから下に降りたら、もうこっちの拠点に戻ってくるので。これで一応セーブして、で、またさっきと同じように繰り返しですね、右から出て、まあ上に行って1体倒して、まあ下の1体倒して、まあ戻るでもいいですし、まあだいぶレベルが上がって、もう本当にもう敵とか一撃で倒せるようであれば、まあさらに右の方ですかね、進んで嵐の城の中っていうんですかね、あっちの方もずっとまっすぐ行った時に、もう一人宮廷魔術師がいるので、そいつ倒して、まあ琥珀の像、まあ、狙うのもいいかなと思います。それなので自分は結構これで今、まあまだ2体ですけど、レベルも
元は40ぐらいだったんですけど、今もう57で、ソルトも結構3万とか集まってるので、まあ安全にソルトも稼げるんじゃないかなと。まあ下手に多分下ですかね、右左から行って、まあ下のアーマーガーディアンとかですかね、倒したりとか、まあするよりは、まあ、自分の中ではまあこのやり方の方が、まあ、一番手に入れやすいかなと思って、で一応今ずっとやってて、で一つだけ、まあ、今手に入ったので、ちょっとまあなんか編成ですかね、しましょうかね。でやっぱりこのソルト&サンクチュアリですかね、自分はもう昔からもなんか悪魔城ドラキュラとか、ああいう風な 2D アクションをずっとやってきたので、もうどうしてもやっぱりこの無知がもう欲しかったので、で一応クラス2の無知ですけど、あの戦のフレイル5までレベルアップさせて、で今あの編成でこのレイスクローが手に入るので、これちょっと編成しましょうかね。でこれ編成するのもあのソルトが必要なので、さっきの上下のあの繰り返しやってれば、まあ、3000、4000というのはもうおのずと溜まってくるので、まあまあそこまでソルトだけ集めに行かないといけないということ もうほぼほぼないかなと思います。さてじゃあ作ってみますかね。さてどんなになるかな。で一応自分今サブでこの銃とムチですかね、これを持ってるんですよね。で今まではずっとこの刀ですかね、剣を持ってたんですけど、これよりも結構こっちの方が、まあ使いやすさもありますし、まあ、攻撃速度もそんなに、遅くもないので、まあいいかなと。これ以外だとですね、あのどれがいいかな、このボーンアックスとか、ボーンアックスはあれかな、両手持ちだったらいいですけど、片手だと結構振るのに時間がかかるんですよね。これはまだあのスキルでその両手持ちまでしか覚えてないので、まあ、これはもう仕方がないので、こっちは今あの片手ですかね、片手持ちも両手持ちもできるんですけど、まあこれは大剣は片手持ちよりはまあ両手ですかね。でもちろんこれでパリもできるんで、それなので別にまあ縦よりはちょっと、ガードはできないかもしれないですけど、まあないよりは、まあ、これでもできるので、まあ、全然狙おうと思えばパリも狙えますし、まあいいかなと。まあ、それなので、まあ、今回自分がそのやってるやり方ですかね、まあ、これはもうあくまでも Y がやってるやり方なので、まあ、他もしいいやり方とかがあればね、まあ、そっちでも全然構わないと思いますけど、まあ、自分やってて、まあ、これがやりやすいかなと思って、今回ちょっとご紹介しようかなと思って動画を撮らせていただきました。さてでは今回はこの辺りで動画を撮りさせていただこうかなと思います。最後までご視聴していただきましてどうもありがとうございました。それじゃあまたね。